はい、どうも L&R のロキです。ルーファスです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回はですね、皆さん、こちら、デリームステアの、クトゥルフ、夢の階段 TRPG をやっていこうと思います。これがクトゥルフっていうことなんで、クトゥルフ神話をベースにしてるんですかね。そうそうそう、クトゥルフ神話をベースにしてるんだけれども、時事ネタもね、盛り込んであって、ものすごく楽しめる作品となっておるんですけれど、とりあえず難しい。運ゲーって言われててね。そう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 。で、今回私はちょっと、まあ、プレイしたてで割とちょっとやってるんだけれど、けれども、初めての人はものすごく辛いと思う。今回はですね、まず私のステータスね、このレベルアップのところから見れるんだけれども、今こんな感じになってて、だいぶっていうほどでもないけれど、まあ、初めてちょっと強化し始めましたよっていうぐらいのね、ステータスになってて、ここから今回はやらせていただきます。ということで早速ゲームスタートでいこうと思います。はい、こちらがですね、ダイスの、最初、ステータスをね、こちらのダイスで決めていくんです。こうやって。こうやって。ガラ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 、タケーンガラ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 、タケーンで、これはまあ、プレイヤーによって自分の上げたい、どのステータスで勝負していくかっていうのを、まあ、さっきのレベルアップのところで決めていくんだけれど、私はね、こちらの、これ、イント、知性と、精神力をメインに強化してるので、今回はこの25、25のこっちの3つのステータスがいい具合になるまでダイスを回していくと思います。なかなか平均な感じにはならないっていう。これだけで30分遊べるよ。なんちゃらストーリー思い出しますね。そういうのは良くない。だけれども、この18がね、後々厳しいからもうちょっと厳選していく。せめてここは19か20だね。25、25の19か20。こっちの3つが。今、手が滑った。いい値出てましたよね、割と。これものすごくいい。25、25、23、22の20。20。OK。これすごくいい。じゃあ、ここからスタートでいきます。音がおぞましいっすね。まあ割とね、ちょっと怖い部分もあるから。はい、最初のステージね。最初のステージじゃないな。扉を調べる、周囲を見渡す、扉を開く、聞き耳。で、まあ周囲を見渡すと、ほら、これ。壁を殴るか、扉。まあ、壁を殴ったらどうなるかというと、狂気手が。普通壁殴らないですからね。よほどのことがないと。手の甲に痛みが走る。よし。はい、こんだけでね。はい、扉に戻りましょう。聞き耳。扉の向こうからは何やら変な音が聞こえる。不気味な声が、ね。扉を調べる。この扉を調べるとね、その階層を進んでいくと、その階層までまあ、そっからスタートできますよっていうやつで、でも今回はね、押さない。今回は扉を開く。個人的におすすめなのが、やっぱ、ちゃんと進めるんであれば、一番最初からやって、厳選していった方がいい。なるほど。はい。あなたの眼前に絡んでいたのが続いていた。まあ、人が来ていい場所じゃないです、ね。ここは人の意識が来ていい場所ではない。つまり、人をやめろっていうことだよね、これは。はい。はい。で、これ前回のプレイカード1枚入手できるってことは、ここを割って押したら、これね、前回私がプレイしたデータが残ってるんだけれども、この中から1枚だけ選んでいきたいと思います。で、まあ、その個人的な攻略のおすすめなんだけれども、この武器、とりあえず敵を一撃で殺せる武器を1本残しておくと、最初から取っておくとものすごく進行が楽になる。で、この振り返ると階段を降りるっていうのはあるんだけれども、この振り返るは、本当によろしくないことが起きるから、
まあ、これは各自プレイして確認してください。で、今回進めていくんで階段を降りていきましょもう降りるしかないですね。う。突然景色が変わった。あなたは階段を降りていたはずなのに気づけば別の空間に立っていた。どこで？あ、読む。これ169%ね。これ。カンスト振り切ってると。そう、産地が高ければこれの確率が、ダイスの確率が上がるってことだから、これ169%。で、これ169%だから絶対成功。はい。古びたページには生きるための術が書かれていった。はい。あ、早速、いいの来たね、これ。ENE、行動力、プラス3。これは取っておきましょう。まだ読めそうだ。読む。これね、このメールはね、まだ使い方がよくわかってない。まあ、とりあえず、今回私が欲しいのはないので、パス。あ、パスすることもできるんですね。そうそう、無理してね、取らなくていい。まあ、後々説明するんだけれども、いらないものはいらないってちゃんと分けて取った方がいい。で、階段を降りる。あ、これが戦闘だね。クトゥルフの魔物。で、なんか、そう、これが行動力。211オールってあるんだけれども、この数値が、これ、2を使ったらこれが7になる。つまりこれの数分だけカードを使用できるってことだから、行動力が多いほど、これね、多いほど有利になる。OK？ で、なるほど。最初なんで私が、その武器を選べって言ったか言うと、これオールって書いてるのは、ここに残った行動力の残数、9×75 のダメージが出るから、例えばこの敵の HP が右上のハートの18なんだけれど、これね、675っていうオーバーキルするダメージを叩き出せるから、ものすごく進行が楽になる。なるほど。そう。で、宝箱、拾っていきましょう。今回はね、ちょっと最初は知力、体力、産地、精神力をメインに強化していきたいんで、知力を。はい、こんな感じで、今まで2層、どんどん進んでいきましょう。転売屋だこの顔すごいっすね。だいぶこれも悪さしよる、これ。だいぶ在庫残ってるね。いや、叱ってみよう。おっとおっとおっといや、俺は心優しいから、魂で諭す。諭すのがいいっすね、こういうやつには。君の言う通りだ。私が間違っていた。改心しよう。これはお礼だ。はい、お金もらいました。このお金すごく、お金ね、すごく大事なんでね、どんどん貯めていきましょう。これ転売で儲けたお金ですかね。そうそう。つまり、加担してしまったんですかね。片足突っ込んでしまったよね、今ので。あ、海賊ね。すべて支払う、交渉する、抵抗する。交渉する。OK。なるほど、一理あるぜ。では、100ゴールドだけ頂戴しよう。断る。いい度胸だ。はい。パイレーツ・オブ・カリビアンが襲ってきた。はい。で、これ敵の HP34 の、これね、攻撃が4。ということで、攻撃4なんで最初ブロックでやろうと思ったけど、20、20の40で倒しきれるんで、パンチパンチでゲーム終了。男は拳で語ると。そう。男は拳です。語る。はい。ただやっぱり知力も必要だと。ポイズン。このポイズンコンボね、まだちょっと、私極めてないからね。あれも面白そうだからちょっとやってみたい感はあるんだけれど。今回はなしで。恐怖に襲われた。面白いことを考える。ウェーイ！バカだから面白いことはすぐ考えられる。よし！いや、それでいいんですか？それでいいよ。人生そんなもんでいいんよ。よしよ。この人いい人。このデモンズソウルに出てくる人。ぽいね。ぽいですかね。が来るのは40年ぶりだ。ってことで、今回私ね、ここで自分が持ってるデッキ、カードを選べるんだけど、武器があるんで、武器を強化してもらいましょう。はい。ほらよ、お互い苦労するよなって。で、強化してもらったら、プラス10だったのが、プラス11になって強くなった。この人は当たり。ボーナスステージだね。なるほど。海賊だ。抵抗する。全く来たんですよね。海賊さんもね、ちょっとコロナでだいぶ食がなくなってきてるから、キックパンチでいけるね。キックパンチ。とりあえず今は攻撃を力でカバーできるんですか？そう。今後、えぐいことになってきそうですかね。
これから登っていく上で、やっぱどれだけ敵をサクサク倒せるかっていうことだから、体力、精神力だから、精神力取っていこおうなるほど。う。はい、階段降りる。お金拾って、警察に届ける、ラッキー。いや。両親が働いて警察。サンキュー大切に使うよ。この野郎てめえお金取られた。これだからポリスメンは。集落ね。集落、宿や集落出る酒場、武器屋ってあるんだけれど、ここはたまに防具屋と道場ってある。で、今回、私が欲しいのはね、この酒場。酒場のね、この飲む。これ。水素水を飲むのかいスキルを一つ忘れることができるぜ。水素の音がする。で、これ50ゴールド。で、とりあえずいらないもの。いらないものって言ったら、まずね、この攻撃系統はね、消していく。私は、最初は。よし。で、飲む。で、これがどんどんプラス50されていくから、今回いけるところまで消しとこう。今回、キック、パンチかなもうお金足りない。はい、必要ない。こんな感じで消したら、集落を出る。これね、この集落の、今の酒場がものすごく大事。とりあえず、今回ラッキー。先ほどのカードをもう処理することができるってことそう。今回このパンチキックとか私のデッキには必要ないカードになってるから、要はデッキの中のカードを厳選して自分が必要なカードを引ける確率を上げていくっていうことだよね。なんでそれをするかというと、これは運ゲーって言われてるんだけれど、結局は可能性ない。なんでその時に一番欲しいカードが来なかったかと言ったら、いらないカードがいっぱい入ってしまって、それを引ける可能性が低くなってしまったのが原因っていうことだから。なるほど。そう。つまりも使えるカードだけを。そうで、固めていくのが攻略のコツ。本当にこれは、デッキの組み方。集中力欲しいんだけれども、今回はこれパスだね。少数精鋭でやっていく。少数精鋭というか、そんな感じでやっていくっていう。そう。はい、今ね、広告入りましたね、ちょっと。広告入ったらこういう風にね、このスマホで広告が映し出されたみたいな感じでね、こういう、おもてなしじゃねえな。でも、おもてなしっちゃおもてなしですよね。産地が回復しますから。そう。この産地も回復できてね、割と美味しいんで。広告もすぐ終わるんでね、全然苦にならない。どんどん進んでいきましょう。なんか。攻撃8のガードで、これで攻撃8不定で22だから、はい。で、次のターン、行動力がプラス3するやつを使ってターンエンド。で、もともと9あったのにプラス3されたから、これが12。はい。になって、そう最後拳で、こう、かかると。そう。こうやってサクサクいくよ。これ、皆さん、この戦略っていうカード、めちゃくちゃ強いんで、これ、出たらもう最優先でこれを取ってください。戦略を。戦略は最優先。もうあれ敵のその行動パターンを一つキャンセルすることができるから、ものすごく強い。要は敵の攻撃を無効化できるんだよ。だから下手なガードを取るより、あれで固めた方が敵の攻撃を完封できる。確かに、もともとなかったことにできるって感じですね。そう。だから、引いても絶対デメリットにならない。例えばね、これ、敵の一番左にあるコードをキャンセルするだから、これね、この6、左から1個目、2個目っていう処理がされてるから、戦略で攻撃6消えました。はい、これでターンエンド。この粘液はね、よくわからない。はい。今、皆さん、わかりますか？今、パンチ打っちゃったんだけれども、攻撃系統を少なくしたから、ガード引く確率が増えた。これが、厳選の影響ね。これで、そう、こういうことだから、どんどん
必要なカードを取っていらないカードを捨てていく。だから一番最初からスタートさせるのが一番無難。これはいらないから。その、途中からスタートみたいなボタンを押すのではなく、そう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 。一からやったのはそういう理由もある。集落の酒場もね、なかなか引けない時は引けないから、そう、最初からちょっと引いてって消せる分だけ消していかないと。はい、これで終わり。729。そうそうそう。結構。そう、最初にしたらだいぶオーバーキルできるから、これで当分しばらくはあれを打ち込むだけで倒せる。で、お金を節約したいから集落を出る。おっとおっと力ずくで奪う。待ってくれ、この宝はからなんだ。ゆする。はい、お金もらいました。ありがとうございます。あ、これ、ボーナスステージ。これボーナスステージ。そうそうそう。こいつ強いんだけど、倒したら、その、エネミーを倒した後のその報酬が3回もらえるの。ああ、さっきの宝箱みたいなやつが。そうそう。で、これ、最初こいつなんか知らないけど、この剣で戦えみたいな感じで、剣を渡してくるから、今回はパンチ、ターンエンド、ガードしなくて OK。シンプルにいい人感が。そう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 。いい人感というか、多分、戦士として正々堂々と戦えっていうスタイルなんだろうね。で、これ、剣もらいました。でも、多分、倒しきれる、ないだったね。まあ、キャンセル、次で貯める。はい。で、これで倒しました。うわぁ。もうやっぱり、ああ、そう、これで宝箱は3回もらえるから。余裕のある人はどんどんこれ挑んで報酬もらっていこう。で、階段を降りる。おっと、なかなかアクロバティックなエネミーが出てきた。どういう生え方したんですかね、この木ですかね。これ毒。ドローした時に毒のダメージを受ける。だから、毒を防ぐためにブロックでもいいんだけれど、まあ今回分かりやすいようにブロックしていこう。で、これでブロックして、毒が次単位から来るから、はい、毒。で、ここでブロックした分数値引かれて、毒のダメージをカバーできた。で、あとは燃やし尽くすと。そうそう。なるほど。あとは帝王のスタッフで燃やし尽くす。あ、これ当たり。盗賊の証ね。これ。ここでアクセサリーが見れるんだけれども、3つまで付けられて、盗賊の証っていうのは戦闘終了後に必ず宝箱を発見する。つまり戦闘するたびにお金とこの赤色の石が絶対手に入るから、ものすごく嬉しい。早い段階でこれを手に入れたのは。なるほど。要は成長力が上がるって考えた方がいい。弓矢。真ん中。ナイス。ナイスです。神秘性があった。ナイス。よし。ありがとう。この人本当にいい人。あなたの持っている防具は全てマイナス1されただけれども、私は防具を持っていないから意味はない。だからノーダメージ。集落来たね。でも武器や防具やであるけれども、今回はパス。本。これ、皆さん、一番気をつけてほしい。本が置いてあるあなたの直感を読むべきではないと言ってる。これに従ってください。だから、読むは絶対押してはいけない。読まない。これね。で、これが、産地を上げる理由っていうのが、これの確率を上げないと、本当に、もうこれが原因で死亡することが多い。成功。今回は、誘惑を振り切った。よし。これ本当に気をつけてほしい、これは。もうまともにいられなくなっちゃうような本なんですね。そうそうそう。本当に読んではいけない本だから、一気にあれを読んでしまったら難易度が思いっきり下がる。で、こいつは、解決さればターン終了時に、次のターンでダメージを食らうから、まあ、今回は関係なしで、一撃で倒してる。一撃で。そうそうそう。